そうですね、3D の、まあ、環境で、まあ、作れるっていうのは、まあ、非常にこう、やりがいがあるんですけど、難しいですよね。まあ、2D ですと、ゲームのユーザーがやるパターンが、まあ、作ってる側も読めるので、前に行くか後ろに行くか上に行くか下に行くかしかないので、作りやすいんですけれども、3D っていうのは、まあ、360度ユーザーがこう何をするかわからないってことで、ある意味こうすごい自由度が高くて、まあ、いろんなものを作ればいろんなものを体験できるチャンスはあるんですけれども、その分こうこちらが、いろんなことを考えてそれに全部対応しなきゃいけないっていう点で、まあ、やっぱり大変ではありますね。そうですね。まあスピードと、まあ、クールっていうところまではこう思い浮かんだんですけど、あと3つ目、それに並ぶものは何かなってことで、非常に難しくて、で私の答えは、まあ、やっぱりハリネズミっていうことが、まあ、ソニックらしさ、もう全部それでソニック全部表してるよっていう感じかなと。ですね、シルバーっていうキャラクターはですね、まあ、もともと違うゲームを考えていたんですけど、まあ、それはそのキャラクター自体が出てくるわけではないんですけれども、超能力を使っていろんなものをまあ解決していくようなアクションゲームだったんですけれども、今回、まあ運よくこうソニックを作れるってことになって、ソニックの特徴としてはこういろんなゲームがたくさんあって、買った人が、ソニックだけではなくてテイルスとかナックルズとかいろんなゲームを楽しめて、すごいアクションゲームの、まあ、王様みたいなゲームだなと思ってたんで、今回はまあその新しいシルバーっていうキャラクターの超能力っていうものを、特徴にして、まあ、ソニックをやりたいんだけれども、そこのそばにシルバーっていうのがいて、そのゲームを楽しんでもらえるといいなってことで、作りました。で、まあ、彼は未来から来たキャラクターで、まあ、今回の、ゲームのシナリオにすごく深く関わっているので、まあ単純なゲーム性だけもそうなんですけれども、そのストーリー的にも、それを遊んでもらえると非常に楽しんでもらえるんじゃないかなと思います。まあ、ソニックはこう今まで、15周年こう走り続けてきたんですけれども、まあ、今回の「ソニック・ザ・ヘッジホッグ」っていうタイトル以降もですね、まあ、これからずっとずっとこうどんどんもっと速くなって、もっともっと盛り上げていきたいと思っているので、まあ、ぜひこう20年30年と応援してもらえるといいなと思います。ですね、今回の、まあ、ソニックは、まあ、原点回帰ということで「ソニック・ザ・ヘッジホッグ」っていうタイトルをつけてるんですけれども、まあ、それはソニックの、まあ、いわゆるスピードとクールさという、まあ、2つの、まあ、ソニックらしさというものを、中心にして、まあ、ゲームを作ろうということで、まあ、始めたもので、まあ、その2つに、まあ、立ち戻ることは 3D であっても 2D であっても、いわゆるソニックをこう追求することじゃないかってことで、まあ、その、ソニック・ザ・ヘッジホッグっていうタイトルをつけて、まあ、今回のゲームを作ってます。